機械生命体の言うことに耳を貸しちゃダメだ。後ろにはどうやって行けばいいんでしょうね。
さっきの機械生命体たち、王って言ってましたね。機械にも忠誠心が芽生えることなんてあるんでしょうか。住んでそうなお城ですね。気をつけましょう、トゥビ。分かった。ナイエーゼ。え？今なんて言いました？分かった。ナイエーゼ。え？違いますよね。もっとこう、ナインズ的な発音でしたよね。黙って敵を倒す。もう！
が王様。トゥビー、あれアンドロイドだよ。しかもあれはヨルハタイプじゃないか。ヨルハ特殊指定機体を確認、破壊を推奨。破壊？どうして？ナインエス、行くよ。トゥービー。バンカーよりトゥービー、ナインエスへ。指名手配中である A2 のブラックボックス信号をこちらで探知した。お前たちの前にいるのは敵だ。あれは？奴は脱走兵だ。何体もの追撃部隊を破壊している。うかうかしていると殺されるぞ。裏切ったんですか？裏切ったの、司令部だよ。トゥービー、追いかけましょう。逃げたか。バンカー、こちらナインエス。司令官につないでください。バンカー了解。司令官に接続します。司令官、ターゲット A2 の破壊は失敗しました。そうか。しかし2人が無事でよかった。あれは非常に危険な個体だ。部活に近寄らない方がいい。司令官、脱走って一体何が？その情報は機密事項になっている。教えられない。そうですか。 2B、 何？パスカルのところに A2 の情報を聞きに行こう。何か知ってるかもしれない。分かった。パスカル、こちら 9S。 おお、ご無事でしたか。うん。それより君に聞きたいことがあるんだ。聞きたいこと？何でしょう？通信はダメだ。直接聞きに行く。わかりました。敵の侵入を防いでいたゲートを開けておきます。そちらから村に入れるように手配しますね。Thank you.
話すよりも実際の記録を見てもらった方が話が。警戒しつつ一度レジスタンスキャンプに戻ろう。自我データのチェックと補給が必要だから。司令部に許可なく機械生命体にアクセスするのは推奨されない。ごめんなさい。でもそういう好奇心旺盛なところは嫌いじゃないよ。ありがとう、トゥビー。私たちの敵は機械生命体だから、それを忘れないで。我々レジスタンスも補給機、君たちにもその護衛を。護衛？ああ、海岸沿いにある補給用のミサイルが準備する機械生命体たちも最近、もちろんヨルハ部隊からの指令があればそちらを優先してもらって構わない。頼んだぞ。廃墟と砂漠のどこか、あとは森のあたりかな。ちょっと探してみましょう。
この辺りは前回の大戦争の時に地盤が破壊されてしまって町全体が沈下しつつあるんですよね。